はい、速稼塾の久保です。海老名の阿部理恵さん、今日はね、80名チャンネル登録者数を突破したということで、私もねすごく嬉しいなと思います。多分ね1ヶ月ちょっとか1ヶ月前後なんですよね、やっぱりこの急成長のコツ、私なり分析するとね、まあ阿部理恵さんはサムネイルがねとかくね、面白いというところもあります。だからまあクリックされやすいんだろうなっていうことも感じるんですけども、でも基本的に動画の内容はね明るくて楽しくて、でなんかねコミカルなんですよね、よくねタレントを意識してるんではないかなと思います。まあ阿部理恵ちゃんっていうタレントさんがいるみたいな感じで、りっちゃんチャンネルをね見ることができますよね。それからね肝心なのが普通の人ってところなんですよ。普通の人ね、今の時代はテレビが人工的に作り上げた有名人タレントっていうものの時代ではなくて、普通の人がどんな感覚を持ってるんだろうっていうことをものすごくね知りたがっている人が多い時代なんですよ、うん、だからね、まあ、いわゆるね普通の主婦の人がどんな発信するんだろう、どう考えてるんだろう、自分と同じかな違うのかなっていうことにすごく興味があるんですよね。で、全体的にね、りっちゃんは親しみがあるんですよね。もう親しみやすいというか、で多分ね私の動画見てる人もこういう風な自宅からね何の飾り気もなく何の編集もなくテロップも出ない、音楽もね効果音も出ないような私の放送を多分気に入ってらっしゃる方とかいると思うんですけども、まありっちゃんもねそういう意味では、飾らないその素のままのね自分が出ていて、で本当普通の感覚で話してるところがいいんではないかな、親しみになるんではないかなと思います。でプラスアルファなんですけども、トレンドですよね。やっぱり N 国党の立花さんのことをお話ししてるあたり、検索にかかりやすい、気になる、普通の人が N 国党を本当どう考えてるだろうみたいなね、有名人とかそこそこ影響力のある YouTuber さんがネタにするってのはあるんですけども、普通の人がね本当に海老名に住んでる人が海老名に N 国党が来たらどういうふうに考えてるのかなって、これは興味ありますよね、うん、そういうのがねいろいろと相まってこの短期間で80名、っていうのを突破したんじゃないかなと思います。でこれからね100名もうすぐです。そして数百名1000名っていうものが出てくると思います。もちろんね人数だけを目標にするんではありません。人数を取りに行こう、チャンネル登録者数を増やそう、再生数を増やそうと思うとちょっと妙な形になっちゃいますんで、これからもね主婦チューバーとでも言いますかね、本当に阿部理恵さんの素直な目線で、お子さん2人をねすごく愛されている、で、まあ、旦那さんと一つのねつつましい家庭を持っている主婦の目から特別な事件を切っていくっていうかね、見ていく、感想を述べていくっていうね、そういうところを大事にしてほしいかなと思います。本当にねこれからもどんどん頑張っていただければ嬉しいなと思いますね。よろしくお願いします。まあ私のね最近大好きな花屋龍馬さんとかもねよく YouTube やってますけども、あの方もね普通でしょね、普通なんだけどもものすごく自分の内側に抱えてらっしゃるものを素直に話されていますし、何の飾り気もないですしね、まあ、編集は結構上手にされてると思いますけども、で昨日ね花山龍馬さん私の動画を見てなんかね感動のね感動の動画を送ってくださったというかね公開してくださいました。いやこういうね出会いも YouTube にはありますんで、でいい発信すればいい人との出会いが多いですし、ちょっとねひねくれた発信すればひねくれた人が寄ってくるしみたいな感じで、まさに視聴者さんは自分を映す鏡かなと思います。私もね YouTube やりながら感動すること、嬉しかったこと、楽しかったこと、そして一部、残念なことっていうよりも勉強になることね、そういうのが多いです。すごくいい世界に私たちね一緒にいるんだなと思いませんか。それでは今回は以上です。おめでとうございます。